道を外した友を斬る。心苦しかろうが、それも友の役目じゃ。友吉の命、夢のためとはいえ、情けまで捨ておったか。何があるのか、ここまで。徳川方は劣勢、ここで流れを変えねばならん。わしと忠勝殿は家康様と合流し、敵方の主力を一気に叩く。案ずるな。それがしと半蔵殿がおる。この坂は誰にも登らせぬ。貴殿は何としても陶器汁を止めよ。頼んだぞ。気が濃くなってきよったの。陶器四郎を止めねば、この国は闇に包まれてしまおう。手遅れとなる前に急ぐがよいぞ。
茶も出せんが、まあゆっくりしていけ。お前と俺は二人で秀吉、天下を取ったらこの国を半分やる。どうだ？では官位はどうだ？あの信長と同じ右大臣くらいで。価値がわからんとは所詮あやかしか。じゃあやっぱりこれか。欲しかったら拾え。強情なやつだな。だが死ぬやつには何もやらん。ハッハッハッ。